はい、どうも皆さん、おはよう、こんにちは、こんばんは。どうも、トナカイトです。本日もですね、早速こちらのゲームダークの、実況プレイをしていきたいと思うんですけれども、すいません、ちょっと期間が空いてしまってですね、大変申し訳ないんですけれども、今回パート2ということでですね、前回の続きからプレイしていきたいと思います。で、僕がちょっと思ったのがですね動きはとても面白いんですけど、僕ね、こいつのことをちょっとジャックって呼んでたじゃないですか。だからどうやらこいつにもちゃんと名前があるらしくて、まあそりゃそうやろうなっていう感じなんですけど、だからこの少年の名前ロイドっていうらしいんですよ。で、この物語のテイスト的には、その悪夢から覚めることができない少年の物語ということでですね、何回も悪夢を繰り返してしまうと。で、今からですね、第4章が始まるわけなんですけれども、まあ、こっちの方行ったらね、ほらもうえらいことなってんのよ。ほらびっくりするぐらいえらいことなってんね。で、こちらのゲームですね、もう分かると思うね、効果音がバカでかい。で、効果音でひたすら驚かされるホラーゲームで、まあ、ちょっとパズル要素も含まったゲームということでですね、チャプター、パート1ではですね、あまり説明できなかった部分は、今回、回収させていただきました。今回ね、ちょっと調べたんですよね、このゲームがどういうゲームかっていうのをね、ちょっと調べました。ほんなら、いろいろと分かりました。この少年の名前がロイドであったりとか、パズル、アクション、ホラーだったりとか、ね、もういろいろ分かったんですけれども、ほんで、ここをね、今、寝るマークっていうのがあるんですけれども、ここで寝たら、物語が始まる。第4章の幕開けということですね。今回第4章、第5章ぐらいですかね、プレイしていきたいと思います。それでは早速、ジャック、ロイドじゃなくても俺はもうジャックと思ってるから、ジャックね、ジャック、じゃあおやすみ、寝ていいよ。ちゃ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 寝ろって、ちゃ寝ろ言って、寝ていいよ。はい、あ、寝て、よし、ドッブンくるよ、ドッブン、ドッブン、なんだ、ああ、すごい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 。はあ、なるほどな。まず周りには何もない、耳も澄まされへん。なるほどな。こいつ耳澄ました状態やったら、次元空間移動っていうのを使えるんで、このロイドくんじゃない、ジャックくんね、ジャックくん次元空間移動使えるから、もうとりあえずこれ触れ、さっとけ。あ、なるほど、こうか、オッケー。あ、今回はそういう謎解き要素ね、わかったわかった。おい、書き鳴らし、お前びっくりするわ。お前ちょっとしたことでお前びっくりさせてくるな。書き鳴らされへんのか、お前それ無理か、ジャック無理か。で、あ、これ何、うーわ、なんかこれ、うーわ、怖そう。もうわかるやん、怖いやんこれ。とりあえずこうしたいねんな。うん、え、こっちは、この状態にして、あ、これまだ通ってないか、何も、まあ、通ってないと。え、じゃあこれはこっち側にしたら通る、通ってないか。え、こっち側、え、こっち側にして、これ触ってみて、まあ、通ってんじゃん、これでどう、ジャック、やってみて通ってないな、ごめん。じゃあこれはうわぁ、ちょ、もうえってそういうの、ほんまにびっくりすんねん、やめてくれ頼むから。音、これ電気通ってないんか。ちょ、じゃあこうして、これをこうしたいねんな、こうして、これをこうしたらどうや。あ、よしよしよし、オッケーオッケー、音だけ気をつける、音だけ。え、あかん、なんか踏んでもうたんちゃう、これ、うわー、なんかこれあかんのじゃ、これ絶対これ、これもう踏んでるやつ、これ、あ、離したらこれ、なんかえらいことになるんちゃうの。ジャック、ちょっと、ゆっくりな。あれ、あ、陥没式陥没式、このボタン、陥没式やったらよかったな、ジャック。ああもうほんまにうっとうしいわ、な。ちょ、ほんまにうっとうしいね。音やめてくれ、頼むから、ほんまに。音消したろか、消すこともできんねんで。ま、せえへんけどね。はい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 、はい、なるほどね。これ踏んでいったら、ちゃ踏んで、これでいいんちゃう。なにこれ、なにこれ、あかん、なんかいるやん、どうしよう。ここ上、ま、ちゃ、イケア、家具ちゃうよ、そっちのイケアじゃないから。まあ、とりあえずここ後回しやな、ほんじゃ。
とりあえず後回しやわ。さっきこっち行かなあかんな。これ奥は奥のレバーあれ触られんのかい。これかこうやって前に倒したらどうなる。あーあーあーびっくりする。え、そのハープかき鳴らされんか。無理か。え、これで前押したらどうなるの。あ、前押しても何もなれへんねや。え、あ、来た。でぶんね、でぶんね。あら、あらららら。わあ、ちょっとこれ謎解き難しなってるなこれ。こっちはでぶんね。あ、こっちはいけんねんな。そんなパパパパ行くな、ジャックな。これでこうして、これでこうして、これでこの先どうなってる。これはこれでいけんちゃう。どう。ああ、あ、え、ジャック、ジャックお前まさかん。なんもないの。でこれ手前は、これはジャック来た。なんかあ、これで電球を取れってことね。オッケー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 。はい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 。じゃあジャック落ち着けて、落ち着けてジャックな。でこれでこの電球を取ると。あーしゃしゃしゃし。ほんでからこのね、ゲットしたアイテムっていうのが規格外のサイズになることがあるんで、それだけちょっと気をつけて。なにこれ。あーすごい。これは、あ、これでもいけんのね。でこれでもうちょい手前に、もう一回手前に。え、ジャック諦めんなって。あ、こっちもいける。うーわ、もうこれえらいことなってるやん。もう、あかん、これ絶対あかん、絶対あかんと思うで。ジャック、これジャックどうする、どうする、この状況。ジャックゆっくり行ってみる。ゆっくり、お前ゆっくり行けって。ゆっくりゆっくりゆっくり、ちゃちゃちゃ、ゆっくり行けって。ちゃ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 、お前どうした、今日どうした、ゆっくり行かれへんのか。ちゃちゃちゃ、ゆっくり行けよ、ゆっくりゆっくり行けって。ゆっくり、あ、そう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 、ゆっくり行け、ゆっくりゆっくりゆっくり、よしよし、どうどうどう、よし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 、大丈夫大丈夫、怖くないから、怖くないからね、大丈夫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 、ほらほら、怖くない怖くない怖くない、あ、今今今今今今今、よしよし普通に取れたんちゃう。ジャック、めちゃくちゃ有効的なヘビやったよ。うわ、これヘビちゃう、ヘビでこれつなげんちゃん。あ、やっぱそうなんや。いやいやいや、ヘビちゃうやん、もうもうそれヘビちゃうやん。それもしかしたらって人しか分かれへんやん、それな。俺はもうこの前のあの時計のことでもしかしたら要素はもう加わってるから大丈夫やったけど。ヘビちゃう、チェラーチェラーラーズツツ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 ツ。もう行こう行こう行こう、ジャック、もうそれもうパート1でもやったそれ。これ取ったらなんかえらいことになっちゃう。あかん、もう気付けや。使うのそれ。仮面舞踏会するんちゃうん。一人仮面舞踏会してみ、一回。こっち行ってないな、行ったな、ごめん。疲れ、あ、こっち行ってないんちゃうん、行ったんちゃうん。あ、行ってんな、行ってる行ってる行ってる、やってるやってる、ちょちょ、行ってる行ってる、やってるやってる、行ってんね行ってんね。じゃあこっちか、こっち行ったよな、こっちは行ってるよな。これアイテムとか使われんか、ここで。無理か。え、これもリズムツーンできんの、これリズムツーンできへんの。え、分かれんわ、どうしよう。こっち行ってこっちにしといて、こっちでリズムツーンして、こっちは、あかんあかん、ここ、どうする、ジャックジャックどないする、これ。あ、これや、これや、ここや、ここや。オッケーオッケー、これでこっち側がリズムズンできるようになってるはずや。あー、来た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 、もうこれ終わりちゃう。ほっ、うわ、びっくりしたー、もう鏡びっくりすんねん、ほんまやめてくれ。これでマスクつけるんちゃう。ジャック、それ鏡ないとつけられへんのか、そのマスクは。別につけれたんちゃん、いつでも。うわ、あ、怖い、え、怖い、ジャック、ジャック待て、なんか、え、あ、ああ、ここマスクつけてなかったらえらいことなってたんちゃん。あ、怖っ、あ、すいません、お疲れ様です、
すいませんでした、ありがとうございます。え、あれ、え、あれ、ありがとうございました。僕新入りなんですけど、今回この仮面をですねつけさせていただけるということで、選ばれたんですかね、僕もね。皆さん、またどこかでお会いすることがあったらよろしくお願いします。ありがとうございました、ありがとうございました。そんなんいらんからもう。これでマックが上がるんちゃう？はい、来た。お、お、何、何、お、お、お、すごい。うわ、え、え、ちょ、ビカビカすんのやめて。うわー、すごい。あ、終わり？終わりか？あ、よし、仮面取っていけな、ジャック。これで、あ、あ、終わった、仮面取ってる。あ、これでチャプター4クリアですね。あ、よかったよかった。何かが変わったような気はないな。うん、前と一緒やわ。あ、一緒一緒一緒。うん、よし、ほんならこの調子で。今回あんまりびっくり要素はなかったですね、第4章は。じゃあこのまま第5章いきましょうか。よし、おやすみジャック。第4章比較的簡単やったな。あ、トップ。次はどんなステージや、第5章。あー、なるほどね、城下町みたいな感じか。なるほどなるほど、こっちは行かれへん。で、こっちでドゥプンして、で、ここをもうスンっていくやろ。で、ここは通られへんやん。どうすんのそれ。どうすんの。で、積んだやん、もう積んだやん。どうする、ジャック。おー、お前びっくりすんな、お前そういうことすんなって。俺がびっくりすんねん。やるときやるって言えや。で、あ、これがあるな。あ、すぐ開くやん、どうしよう。で、電気テープ。ああ、うわあ、もういて、もういて、もうそういうの。ああ、揺れてんの、揺れてるんけ、これ。揺れてるんけ、ジャック。あ、揺れてる揺れてる揺れてるわ、揺れてる。なんか走り出したんちゃう。あっかん、動いてるやん、ジャック。は、行くよ、行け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 。危ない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 。これはこれ、これはこれどうしたんやねん。ジャック、前に前に倒す。おお、一、ほんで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 、どうしたんやねん。これどうしたいの、そこ行かれへんねんな。うわー、すごいすごい、音、うるさいね、音が。音、うるさいね、音が。これは、でもにずらしたいね。あ、これで越えれたよっていうことか。あー、お前おった。ポップのやつおるやん、ポップのやつ。あいつなんやね、一体。あいつお前ちょくちょく出てきおるよな、あのポップな木こり。あれなんなんやろ、一体。なんか、電気テープ？ちゃうか？ちゃう、もういい、もういいよ、もういい。これいけるんか？これも、ジャック。あ、いけるんか？お前、ジャック。途中、ちょっとレバーあったけど、先に、これを、ここをちょっと攻略し、え？いや、これ電気テープなわけないよな。うせやん。ちゃうか。やっぱちゃうな。これまだいけんの？おー、ジャックいくやん。すごいな。電気通ってないから、これでまず電気テープか。いや違うな、あっかん、これまだ もっと戻らなあかんな。あそこのレバーでなんかやっぱどないかせなあかんな。お、なんかあるやん、電気テープか。違う、うわ、めっちゃいろいろあるやんこれ。どうしよう、手前か。あ、すごい。はい、で、あ、これで取れるよってことか。あー、なるほどね。これは縦？八角形パネル？全然予想外のもん手に入ったけど。よし、これでちょっと後ろ戻ってみようか。まだいろいろアイテムあるはずや。なにこれ？鍵を見つけた。はあ。これは？これでも戻られんか？無理か？参って。これも超えられへんから、またやって。これ八角形パネル、これ先のやつ、これはめない。あ、これ鍵やな。はい、開けて、ジャック。それ中ない。何それ。何それ。コルク抜きね。これコルク抜きやから言うて、これワインを開けるやつではないやろ、絶対。いや、これはまだ。これはまだやな。これ先やな。これ先の。ここで八角形パネルちゃう？これちゃう？やっぱり。で、これを
あ、これで動かすってこと？動かして、ジャック。これは？あ、電気テープね。あー、オッケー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 。で、これで動かす。あ、なるほどなるほど。はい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 。まずこれこうやん。で、これこうしとくやん。で、これこうしといてからの、あ、すごい複雑。どうしよう。操作がそして難しい。ちゃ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 、こうしてこれこう、で、こうや。あー、オッケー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 。おっしゃ、これでガッコンして。おい、気付けろよ、ジャック。これは、中に何入ってるの、それ。あー、もう怖い怖い。その音が怖い。なんでサクサクやで、今ちょっと。え、ジャックどうした？ジャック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 ？お前は何がしたいね、それで。あー、ズブン。あ、ここも。え、じゃあ、じゃあ、ジャック何がしたいんそれ。お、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 中出た、中出てる、中出てる。え、これは？いやいやいや、じゃあ、ちゃうねん、ジャック。え、まあ、中、これ、こっちか。で、これ、これ、じゃあ、ここ、前に、前に、前に。あ、ちゃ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 あ、そうそうそう。それで、ここで、こうしたいな。あ、オッケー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 。で、先進めると。あっか、それいける？いけるんか。あれ、あ、あ、これなんかおるぞ、絶対。もう、鬱陶しい。なんか来るんじゃん、これ。これ、隠れるやつやん。出た、お前、よさこい踊り。お前、もうほんまいらんねん、お前は。お前、一体なんやねん。鬱陶しい。早く来いや。ここまで来えへんのかい。どうしよう、どうしよう。え、どうしよう。え、これは？あ、そんな隠れ方できんの、ジャック。え、立ったらもうそいつ仕留めてな。上からもう空中殺法でやってくれや。なんやねん、あいつ。ほんま気持ち悪いな。よいしょ、オッケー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 。まだおる、まだおる、まだおる。違うか、ちゃうか。これで取って、石炭、あ、石炭ゲットした。オッケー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 。はい、来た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 。よさこい踊りしようか。どういうことなんそれは。私が目が見えないというのをその手で表してるというのは分かってんねんけど。あーかー、もう怖い。びっくりした。もうあかんねん、もうそういうことされたら。あかん、もうまた来た、また来た、もう無理や。もうあかん、めっちゃ目いいやお前。ほんでなんなん今回のあいつ、すごいやん。うっとしい。もう心臓に悪い音が。これ、はい、はい、上登ります。はい、空中殺法の構え。なんか仕留めろって。もうそっから上から行ったら勝てるって、ジャックな。これで、はい、今よし、走、オッケーオッケーオッケー、ナイスナイスナイス。よーしオッケー、怖かった。こっちも行ける、こっちも行けるわけやな。これは、え、コルク抜き、もしかして。え、おもちゃのピアノ、石炭。え、違うやん、全部違うやん。どうしよう。だから、そのジャック、そっから何かせえやん。そっからなんか、何もせえへんの。それ見てるだけやん、もうそれ。石炭入れに行くか。石炭入れに行こう、ジャック。これはコルク抜きか。ああ、マジか。これで、ああ、すごい。電力が。オッケー、行け。ああ、よし、取った。で、こっち行ってから、次ここ、はい、これ通れ。そういうことね。いったー。ちょ待ってや、長押ししとかなあかんなんて聞いてないやん。だってそんな、はい、もう一回ジャック、もう一回、まあまあチャレンジ。ごめんな、ちょっと体にも毒やけれども、ちょ頑張ってくれる、ジャック。あー、痛い。そんな残酷なゲーム。はい、来て、はい、来て、 OK です。こちらいつでも OK です。あー、痛い。よいしょ。はいはい、出し。はい、次ここ、はい、行って、はい、あー、痛い。オッケー。で、ここで
こっちに切り替えてからの、ここやな、ここやな、オッケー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 、覚えてる覚えてる、それは覚えてる。うわ、次ちょっと奥まで行かなかやな。あ、いだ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 。で、次はこっちか、こっちか、こっちか、よいしょ。で、これでこっち行ってから、あっかん、は、な、早い早い、これでこっちやな。おっしゃ、来た、危ない、オッケー、いだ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 、おっしゃ、ナイスナイス、ジャック、これ危ないんちゃう、危ないんちゃう。嘘やん。いやー、俺の頑張り返してほしいなー。だったら、はい、石炭、石炭入れます。これおもちゃのピアノどのタイミングで使うんやろな。え、で、おもちゃのピアノ、あ、これ火も入れなあかんってこと。え、火なんてどこにあんの。あっかん、ちょっとこれまた詰まったな。これ一回戻ってみ、戻ってみ、そうそうそう、戻って戻って。これはおもちゃのピアノ、ここか。うわー、めっちゃでかいやん。もうおもちゃの規模ではないやん。どうすんの。え、ほんでどうすんので、これでこうか。おお、すごい。うわ、待った、なんかおりそうな。うわ、これあかんのちゃん、これ大丈夫、ジャック、そ、キノコ。うーわ、なんでこんな走ってる列車の中にこんな洞窟広がってんの。もうそれがおかしいやん。もう夢の中やからやん。うわ、もうこれ落ちてる、落ちるんじゃん、これ。バッカーン言うて、やばい。調べてよ、それ音、音が嫌やねん俺。もう追いかけられるとかだったらなんぼでもええわ。追いかけてくれな。じゃ、音、音だけ主に勘弁してくれ。あ、いけるわ。あっかん、あっかん、めっちゃどエロいぞこれ。どうする。うわ、これ逃げなあかんのじゃん、なんか怖っ。え、ちょっと待って、ジャック、お前気をつける。うわ、なんか車椅子乗ってるやん。臨戦態勢整ってるやん、お前どうすんねん、ジャック。え、どうする。あっか、目合った、ちょっと、どうしよう、どうしよう、目合った、目合った、あか、目合ってるって、目合ってるって、めっちゃ目合ってるって、どうす、どうする。え、あれ、ダイナマイトでも欲しいやんな。ちょっと待って、あ、すいません、あの、そのダイナマイト持っていいですか。すいません、あの、ほんと申し訳ないですけど。うわ、これ取った瞬間、わー、来るんちゃうんけ、お前な。すいません、ごめんなさい、あの、下着すが、あ、もうめっちゃ興奮してある、どないしよう。あ、やばい、どうしよう。え、え、え、あー、なんで、なんで、なんで、ちょ、ええって、もう、ちょ、ええって、もう、あ、うっとうしわー、なんやねん、あいつ。わかった、この、寝てる間に、今目合ってるからあかんねやろ、目合ってるからあかんねやろ、これ目合ってる、ほら興奮してるやん、興奮してるやん。ちょちょ、ええって、もう目伏せろって。ちょ、どうしたらいいのこれ。ちょ、えて、えて、えて、ずっとそれの状態やん。あ、来た。あっか、もうどうしたらええねん。わっかれん、わっかれん、もう。あ、もう行こうか、ほんじゃ。もう行ったろ、行ったろ、行ったろ、ジャック。もうジャック行け、ジャック行け、もうそのまま行け。俺、取ったれ。なんや、それ、無理やんけ。どうしたらいいんですか？ちょっと、止まって。あ、やっぱそうか。はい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 。あ、止まれよ、止まれよ、ジャック。動いたらあかん、動いたらあかん。止まれ、止まれ、止まれ、止まって。あかん、怖っ。どうしよう。あ、あかん。目やった？あかん。今や！あかん、逃げろ、逃げろ、逃げろ！逃げろ、逃げろ。あー、よかった。怖っ、何やねん、あのパパ。わっきょうがれん、おい、服着てくれます、年で。これで、これをまず押してもうて、はい、オッケーです。あ、ジャック、ジャック頑張ってくれ、ジャック頑張ってくれ、ジャック、あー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 、よし、オッケー、オッケー、リズムズームして、はい、もう一回、もう一回、もう一回リズムズームして、はい、オッケー、ナイス。ちっか、ちっか、ちょっと待って、ダイナマイトセットしたかな、忘れてた。
あっか、無理や、もう無理や。よし、行け、ジャック。オッケー。はい、はい、いえ。そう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 。みんなで行く。じゃあ、やろうよ。よし、来た。あ、離れろ、ジャック。あ、危ないぞ。いけるか？いけるか？おーい。音がすごい。で、こっちから行かれへんわけね。よっしゃ。なんとかやな。なんとか行ったな。はい、オッケー、来た。よっしゃ。これで火をゲットしたら。いいわけね。うわ、なんかむずそう。なるほど。え、ちょっと、どうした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 。え、なんで後ろ向くの。あっかん、来てる。どうする、ジャック。えらいことなってるって。ちょ待って。うっとしうっとしうっとし。ちょ、止まれて止まれて。ジャック、ジャック、あかん、ジャック、あかん、ジャック、あかん、あかんわ、ジャック。これ無理ちゃう、これ初見殺しや、ジャック。初見殺しだこれ。あかん、ジャック無理や。あっかん、怖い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 。ちょ、めっちゃ来てる、めっちゃ来てるって、ジャック。あっかん、これあかん、詰まってる詰まってる。あかん、おら、終わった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 。あっかん、終わりました。あ、やばい、ちょっと待って。うわあ、もうええって、もうええ、もう怖い、これ、ごめんなさい。はあ、心臓に悪い。わかりました。右行って下行って、右バーって進んで下行って、上行って右行って下行って、 OK です、行きます。はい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 、来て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 、めっちゃ怖い、これどうしよう。ここか、来た。よっしゃ、あー、こーわ、これめちゃくちゃ怖いやん。心臓バクバクしてんねんけど。あー、めっちゃ怖かったわ、もう。あ、これライターちゃう、これ。あー、よかったよかった。はあ、もうどうなることかと思った。ちょ、油断すんだよ、ジャック。もうこれで、あとはライターね、これヒートもしてクリアじゃない、これは。ここのチャプターは。おーし、よしよし。はい、オッケー、ライター、はい、ヒートもしました。はい、なんか上がります、上がってきました。大丈夫大丈夫、オッケー、オッケーオッケーオッケー。これで下がります。はい、ゲームクリアじゃないですか、これで。第5章クリアちゃうなあ。出してください、出してくださいよ。いや、終わって、頼むから。あ、終わった終わった終わった。あ、よかった。おっしゃー。はい、ということでですね、第5章も終わりましたかね。これで第5章も終わりということで、残すところ第6章と第7章のみという結果になりましたね。いやー、今回はね、なんかすごい、うん、怖かった。めちゃくちゃ怖かった、今までで一番怖かった。やっぱりなんていうの、あの追いかけられる衝撃、あれはたまらんな。なんかしかも後ろから来るパターンってめちゃくちゃ怖いな、あれ。いや、ちょっと舐めてたわ。そんな、なんか音だけで脅かしてくるんかなと思ったら、あの迫り来る恐怖、いや、もうそれはもう恐れ入ったね。はい、ということで第5章クリアすることができました、ありがとうございます。はい、ということでですね、次回はいよいよ最終回ということになりそうでございますね。いや、まだちょっと謎が解明されてない部分があるんですけれども、あの木こりの少年は一体何なのかというのと、あとはこのジャックが一体なんでこんな悪夢に囚われてしまったのかというのはね、多分ですけど、次回の最終回で明かされるのではないでしょうか、とっていうか明かされてくださいという感じなんですけれども、また次回生放送、動画でお会いいたしましょう。皆さん、お疲れ様です。ありがとうございました。